本日はご多忙のところ、当企画のセミナーにご参加いただきまして、誠にありがとうございます。自治体何をすればいいかということで5つ申し上げたいと思います。一つはですね、企業版ふるさと納税制度のですね、有効活用と含めましてですね、いわゆる税収をいかに増やすかというですね、そのための手段として自治体の魅力をいかに発信するかということでございます。二つ目はですね、海外やインバウンド人口を含めてですね、国内も定留人口をどう増やすかということも大きな課題だと思っております。3番目はですね、若者がですね、魅力を感じる職業、環境をですね、創出すると同時に、その地域からの起業家を作るということも大事じゃないかと思っております。そして何より大事なことは、地方から、いろんな方がその国やその地域に行こうといった場合にですね、教育っていう問題がですね、いわゆる非常に重要な課題になっております。地方創生担当大臣を務めております自見花子でございます。真に地方創生を実現していくためには、行政のみならず民間企業や団体の皆様と連携していくことが大切です。内閣府では企業版ふるさと納税のさらなる活用推進のほか、テレワークを活用して地方の課題解決に貢献した公民連携での優れた取り組み等を表彰する地方創生テレワークアワードなどの実施により、自治体と民間企業との連携を推進しております。本日のセミナーには自治体、民間企業の方々が参加され、各府省庁からの講演や自治体の事例の共有が行われると伺っておりますが、これらをきっかけとして自治体と民間企業の連携がより活発となり、官民連携の取り組みにつながることを期待しております。国の根幹は教育であると思いますが、やはり教育による地方の格差、経済による教育格差、年齢による教育機会の不足、学習に対するニーズの変化、ちょっと小さくて読みづらいと思うんですけど、昔と違って生徒さん自身の求めることも変わってきてたり、またこれは教育 DX がなかなか進まない現状もありますが、先進国の中で日本の中学校、小学校の先生たちの労働時間が非常に長い。また、未だに学校ではファックスを使ってますなどですね、そういったようなことがあります。そのような中、我々は、会員企業とともにですね、宇田市さんはじめ、また多くの教育委員会様と一緒にデジタル体験ですとか、AR スポーツの体験、また、AI 会話型ロボットや、プログラムを使ったですね、例えばこれなどは茨城県の鹿島市さんで、鹿島アントラーズの町で、ホームタウンなので、球場を中心にした町づくりというものをプログラムで作ってみようとかですね、そういったようなことなどもされております。いわゆるそのデジデン交付金の様々な交付金による支援、それから人材育成とか人材、要はやはりお金と人ですよね。そこがもう本当に自治体の取り組みを支援する上での一番のポイントだと思いますので、そこを紹介させていただきたいと思います。まず現状ですけれども、これは皆さんご承知の通りだと思います。直近の人口推計で非常に厳しい状況だということで、一番左上のところですけれども、単年度でですね、日本の人口59万5千人減っているということで、これは皆さんご承知の通り、鳥取県の人口が53万6千人ぐらいですので、鳥取県以上の人口が単年度で減っているというようなこととか、あるいは県庁所在市であれば、鹿児島市の人口がだいたい59万8千人ぐらいなんですよね。なので、鹿児島市が丸ごと一つなくなったぐらいの非常にインパクトなので、改めてですね、ぜひ危機感を持って、これは国ももちろんそうですけれども、取り組んでいかないといけないと、いうような状況でございます。で、大きく4つです。で、結構根源的な意識、行動面に至る能力、姿勢、これが引き続きこれから求められるというところでございまして、例えば0から1を生み出す能力ですとか、夢中を手放さず、一つのことを掘り下げていく姿勢ですとか、で、あとグローバルな社会課題ですね、これを解決姿勢ですとか、あと多様性を重要し、他者と共同していく力ですとか、こうしたことが求められることが分かりました。で、またですね、現場を支える方々含めて、やっぱりあらゆる人がですね、時代の変化を察知し、能力やスキルを絶えず、更新し続けていく。それができないと、今後、どんどん変わっていく産業構造の転換に適応できないというような声も結構ございました。奈良県宇陀市でございます。
奈良県宇陀市はちょうど紀伊半島の付け根にあるあたりのでありまして過疎化の町であります。人口も、県の平均よりも減ってますし、高齢化も 40% を超えるというような、そういう状況です。財政的にも大変厳しい。子育て世代の移住促進とですね、デジタル企業誘致のためにはですね、年間250校以上が修学旅行等に利用されております、レディさんとの連携を行いました。本日はですね、次々とその公民連携さんの様々な企業さんと宇陀市がどんだけ連携していくかっていう事例をご紹介したいと思います。で、デジタルイベントの費用につきましてはですね、クラウドファンディングで、2つのクラウドファンディングで1700万の寄付をいただいて実施をしました。次お願いします。で、クラウドファンディングを利用してですね、4月と7月に、昨年のですね、イベントを行いました。栃木県益子町の町長の広田文次郎でございます。どうぞよろしくお願いいたします。はじめに今日の内容について説明させていただきます。益子の概要についてまず説明させていただいたと、あと、交流人口から関係人口へということに入っていきます。益子の関係人口創出の取り組みについてお話をさせていただき、最後に私の思いを述べたいと思っております。これまでの公民連携推進機構との取り組みについては、勉強会や機構会員様をお迎えしての現地視察、益子にですね、皆さんに来ていただきました。また、奈良県の宇陀市への視察、校外学習への参加を予定するほか、この後紹介するミクシー様との連携の取り組みなど、各所との連携について支援をいただいているところであります。次お願いします。まさにこれから進める事業として、ミクシー様のロミを活用したプログラミング教育の実施を予定しております。ロミを使うことにより、子どもたちの好奇心や探求心を高める効果を狙っております。また、総合学習では、成果の発表をロミとの会話形式により実施することを目指しているところであります。今日は海星町のまず概要を触れさせていただいた後、タイトル65年間人口が増え続ける町というふうなタイトルも、非常におこがましい話なんですけどもいただいておりますので、その人口増加の背景についてですね、触れさせていただければなと思います。はい、まず海星町なんですけれども、どんな町と、聞かれた場合、知名度は著しく低いということは自覚しておりますけれども、神奈川県の右の上の方の地図にありますが、西部、米粒のような、町で、面積 6.5 平方キロ、東日本で一番小さな町です。今回、貴重な機会をいただきました公民連携推進機構さんとの間におきましては、この小田急海星駅前のですね、区画整理事業、これを向こう5年間かけて進めていく予定なんですけれども、岩手県紫波町の小川原プロジェクト、等々を非常に学ばせていただきながら、民間企業の資金やノウハウを活用、していきたいと、その中で連携をですね、模索、させていただければと考えております。私は山梨県の南駒郡というところにあります藤川町の町長を使っている望月俊樹と申します。はい、これもですね、一般財源使わずに入れていただきました藤川町の DX 推進の来庁者案内ロボットということで、今現在ですね、藤川町の庁舎の入り口にですね、実証実験として入っています。これはですね、TIMO っていう案内ロボットでありましてですね、印鑑証明はどこですかとか、そうすると答えてくれて案内をしていただいたり、水道料金の手続きがしたい、2階の上下水道課でご対応いたしますということですね。ロボットが案内していただけるということで、これでですね、DX 化が全部図れるとは思っていませんが、町民の機運を高めていく、そして職員の機運を高めていくということでですね、非常に有効ではないかなというふうに、思っています。より少ない人口で社会を維持するためには、赤字の部分に来ますけども、全世代向けの人材育成、それから教育システムの改革を行う必要があるということはもう間違いない事実だと思います。
そして、経産省も別の尺度でですね、IT 人材は2030年に向けて最大で79万人不足するということを言っておりますので、最後の赤字の部分でございます。すべての世代が新しい学びを体験し、自らが地域の新しい魅力や産業を作っていくということが、とにかく重要であるということを明記させていただきました。一つ目、自治体職員向けの DX アンケートの実施。二つ目、自治体職員向けの DX 教育の実施。三つ目、地域事業者向け DX 推進説明会の実施。そして四つ目、地域事業者向け DX の推進相談窓口の設置。こういった4つの取り組みをご紹介、今回させていただきます。まず一つ目ですね、自治体職員向けの DX アンケートの実施。こちら、奈良県宇陀市様の事例であったりとかですね、山梨県富士川町様の事例というところを、お話をさせていただいたかと思うんですけれども、平均してやはり7割以上がですね、不便や大変に感じる業務があるということを回答いただいております。じゃあ我々がどんな自治体様をサポートさせていただくのかというと、やはり情熱がある自治体様です。で、もう今日は席を外されましたけれども、宇陀市の金剛市長、どのようなことをおっしゃられているかというと、市長室に閉じこもっていても、宇陀市民のためにはならないと。一円にもならないと。だったら、いろんな企業さんとお話をさせてくれということを我々にお話をしてくださいました。こういうことを紹介するということはあらかじめ許可を取っております。それから、宇陀市の担当課長である山下様。宇陀市には書店もない。だけれども、子供たちに諦めさせるということをさせたくない。そういう環境を整えるのは大人の役割だ。だからしっかりやりたいんだ。そういう情熱を我々にぶつけてくださいました。